Inter, Inter, perdona, cántale ya nada. Oye, más que esta tita como cae como negra. Oye, perdóname. Nanca, adoro, oye. Ya me da tarro ya. Nanca, está de más que tarro ya. Quiero que se nanca. Taitro, nanca. Y cofé la cena. Nanca, quise lo que hacen. Nanca, andalo. Doca, no tanta idea. Ah, nanca, pero más suba, cota, más que agua negra ya. Sobre todo, no ande muy ya. シングルのベルトをお前取ってきてよ。おい、お前のことはでも正直認めてるんだよ。おい、だったらお前いつまでもよ、セミ前、休憩前の便利屋じゃなくてよ、お前なんかもう一個勲章取ってきて、シングルの勲章取ってきてよ。おい、その団体、全部引っ張り上げて、その時になったらもう一回、きっちりとクリーンファイトのシングルマッチやろうや。それまでお前、きっちりとお前、自分の格を上げてこいよ。おい、俺ガラケーだけだよ。ガラケーでなかなか今世の中生きにくいけど、その使いにくいガラケーで山田太郎が前毎日チェックしてる。本当。太郎、太郎さん。荒井さん。もちろんあのタッグのベルトだけで僕の格が一気に上がったとかそんなことは思ってないですよ。そして。荒井さん言ってましたね。お前はそのよそのベルトを取ったらその団体をどんどん上げられるのかって言って、まず一つ言っておきますよ。俺があのベルトを取ったのは花鳥風月の格を上げるためにベルトを取ったんじゃないんですよ。自分の格を上げるためにベルトを取ったんですよ。自分自身の格を上げないで何か団体引っ張れたらそんなこと言えないでしょ。荒井さん、今回僕勝ちました。でも見たお客さん多分思うでしょね、全然まだ荒井さん本気出してないだろうって。荒井さん、さっき言ったように僕は必ずどこかの団体シングルベルト持ってきます。その時正々堂々、あなたの正々堂々クリーンファイトは信じられないけどそっちがクリラフ使うんだったらこっちだってラフ使うし、まあさっき言ったあの無党派のフラッグかけんだったら、まあ無党派のルールでやるとかも面白いんじゃないですかね。荒井さん、その時はどうぞよろしくお願いします。